深谷市高原畜肥全居用水は、埼玉県の北部を流れる埼玉県最古の農業用水路である。利根川水系の一級河川である。現在は、本庄一山王道地区で利根川より出水し、深谷市、熊谷市へ流れ、福川に合流し、利根川へと流れる。途中、五人場川や小山川と流路を共有する区間がある。埼玉県北部では、 親しみを込めて備前堀や備前居、備前居川とも呼ばれている。現在でも用水路には改作当時の面影を残す,す、つぼりの区間が多い。総延長は約 23km、最大通水量毎秒約9立方メートルであり、利根川の右岸一帯の約1400ヘクタールの水田へ用水を供給している。今備前守る中義によって計画されたことに由来する。は掘り。 人工河川などの中国風の呼び方である。唐沢川の下をくぐり抜ける備前橋備前橋、鉄橋荒橋付近国道17号上部街道の、蓮沼橋水新宿熊谷市飯塚地区上流より、ハット ABCDEFGHI、角川日本地名大辞典編纂委員会、角川日本地名大辞典11埼玉県、角川書店、1980年7月8日、 724ページ。ISBN40 億411104。ABB 全許容水全国水道サトネット。世界灌溉施設遺産。農林水産省。w w w m a f f g o j p 2020年12月21日閲覧。ありがとうございます。